こんにちは、漫画家の山口です。今日はですね、100本目の動画ということで、久しぶりにトーク動画を撮っていきたいと思います。このチャンネルも2年ぐらい前ですかね。最初の方は企画とか上げてたんですけど、最近は ASMR 風みたいな作画風景を撮ってあげてることが多いと思うんですけれども、それでも見ていただいている皆さん本当にありがとうございます。おかげさまで4000名様以上のチャンネル登録いただきましてめっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。一応この、動画を初めてご覧いただく方にちょっと説明なんですけど、私は少女漫画とか女性向け漫画を連載していたり、広告漫画を描かせていただいている漫画家をしております。でこの YouTube チャンネルは毎週土曜日夜8時にですね、なるべく動画を上げるようにしてます。大体は今は ASMR 風っていう作画風景の動画なんですけど、たまにこういったトーク動画とか、あと商品紹介の方もさせていただくことがありますので、よかったらチャンネル登録いただけると嬉しいです。今日トーク内容は最近の作品とか活動についてっていうのと、あとは、これからどういうことしたいかなとか、どういう作品を作っていってるところだよっていう話と、あとお知らせが、やっとできるようになりまして、ちょっと投稿がね2週間ぐらい空いてしまったんですけど、告知 OK いただいたので、そのお知らせもお話ししていきたいと思います。まずですね、現在の連載作品についてお話しさせていただくんですけど、現在は私が一部関わらせていただいているのを含め、3本連載させていただいてます。1本目は、まず30歳魔女平成ギャルになるっていうタイトルの、私が原作作画全部させていただいてる、オリジナルの作品となってます。こちらはですね、単行本1巻発売中でして、すいません、最近まですごくお休みさせていただいてたんですけど、昨日より連載が再開させていただいております。7話が今角川さんのウェブサイト角コミとか、あとニコニコ星画の方で、連載配信されておりますので、よかったらそちらも見てみてください。であと2作品目がですね、大正シンデレラ秘密の恋は髪が伸びるまでっていう作品の、ネーム構成を担当させていただいてます。ネーム構成っていうのは小説があって、作画の方がいて、この間のコマを割ったり、どういうお話組み立ててこの話数に絶対収めるぞみたいな構成をしていくような担当はしてます。なので、お話は別のもともと小説道文先生っていう方が書かれた、素敵な小説があって、で作画は、小菅克樹先生が担当していただいてます。でそれがですね、もう今、昨日最終話の1話前が公開されて、来週最終話なんで、よかったらそっちも見てみてください。これはね、大正ロマンのお話で、中禅寺湖ってわかりますかね。日光の大きい湖があるんですけど、その深くて大きい湖の周りの起きたすごい情緒豊かな、とても素敵なお話なので、よかったら見てみてください。私も泣きながらいっぱい書かせていただきました。で、3本目、最近こちら始まったんですけど、王室公女は性的に見られたいっていうね、ちょっと面白い、またこれいつも最近流行ってる令嬢ものって呼ばれるものなジャンルの中でも性的に見られたいっていうね、珍しい皇女様なんですよ。でこれがね、すごく面白くて、ウェブトゥーン作品です。縦スクロールのフルカラーの作品なんですけど、私はその縦スクロールにするっていうところを担当させていただいてます。ウェブトゥーン構成担当っていうんですかね。青星さな先生がネームまでを書かれていて、その横ネームなので、それを縦に構成していくっていうお仕事をしています。で作画の方はブックリスタスタジオ様です。ブックリスタっていう会社さんのスタジオを持っていて、そちらが今作画をしてくださってる感じです。絵もね、とっても綺麗なんでね、よかったら見てみてください。これはね、LINE 漫画の方で毎週水曜日に、先行配信っていう形で今連載されております。あと最近の活動としては、私地元が埼玉県の比企郡吉見町っていうところなんですけど、そちらとたまにお仕事させていただくことがございます。実はですね、吉見町っていうものができたのが50周年前で、50周年記念事業っていうのがあったんですね。で50周年記念事業のスタッフ募集とかをしていただいてる時に、私がちょっとよかったら
やりたいですとお声掛けをさせていただいて、そこからご縁がつながったような感じになります。なんで50周年記念事業の公式キャラクターっていうのを描かせていただいて、今もそのキャラクターと2022年にそのキャラクターができて、今もですねたまにグッズとか描かせていただいております。最近だとデマンド型タクシーのラッピングを少しだけデザインさせていただいたりとかしました。それはね50周年記念事業のキャラクターじゃなくて、もともといるよしみんっていうゆるキャラのキャラクターを使ってデザインしたものになるんですけど、その予約をして自宅まで来てくれて、乗り合いをして、街の中の例えば病院に行くとか使われるようなタクシーのデザインをさせていただいたり、あと里山っていうものが吉見町にもありまして、里山って何ですかとか、よかったら吉見町の整備活動に一緒に参加していただけませんかとか、自然癒されますよみたいなのの広告漫画も書かせていただいたりしました。で吉見町ね、とっても素敵なところで、私は小学校4年生に引っ越してから住み始めたんですけど、春にはね桜土手って呼ばれるぐわーっと桜が咲いてたり、あと吉見百穴っていう昔よく教科書、歴史の教科書とかに載ってたんですけど、群衆墳って呼ばれるたくさん穴が開いてて古墳になってるとことかもあって、結構面白いんで、よかったらね吉見町もね興味を持ってもらえると嬉しいです。でこれからどんな作品が公開されていくかなんですけど、私がもう書き終わっているのが2作品ありまして、1個はネーム構成って呼ばれるまたものになります。原作が方がいらっしゃって、作画の方がいらっしゃって、私がネーム担当っていうのが一つ、多分秋とかぐらいですかね、冬とかにもしかしたら始まるかなっていうのが、もう私は書き終わってるんですけど、それが一つと、あとは読み切り1本また書かせていただいたのが、おそらくそちらも秋か冬頃に公開になると思います。であとは先ほどの王室工場を性的に見られたいみたいに、この縦の構成するのだけも今、ずっと準備中のがありまして、結構もうね私はもう何十話とか準備させていただいてるんですけど、その公開がね多分またもしかしたら今年中、もしかしたら来年っていう感じのが始まるかなと思います。で他にも今あと 2,3 作品ほど、準備させていただいてるのがあって、またこれ新たなねジャンルに挑戦することになるんですけど、それもねまだ1話目のネームを提出した段階で、どうなるかわからないんですけど、もしかしたら秋冬ぐらいに新しいジャンルのものをコミカライズ担当でやるかもしれないっていうのと、もう一個オリジナル、ちょっと短期集中連載みたいな感じになるかもしれないんですけど、そのオリジナルのファンタジー系な感じのがもしかしたら始まるかなっていうのが、準備中でございます。であとオリジナルの作品とかどういうのが今後書いていきたいかっていうところなんですけど、書きたいのはねいっぱいあるんですよ。いっぱいあるんですけど、いただくねご依頼が本当どれも面白くて、もうなんか心苦しくもたまにお断りさせていただくこともあるんですけど、もうそれ面白い、書きたいっていうのがね皆さん多くてですね、なのでオリジナルの作品に今力を入れてるっていうよりは、いただいたご依頼、そのコミカライズとかネーム構成とか一部だけの担当とかのものが多くなってしまっております。でもね個人的にはやっぱお話考えるのも好きだし、なんかこうアイディア出すのも好きだし、でなるべく自分で絵まで描きたいなっていうのがあるので、全部担当できる作品をもっともっと増やせていけたらなとも思ってます。で今はちょっとお仕事でパンパンなんですけど、ちょっとだけエッセイ漫画だったらもしかして少しずつ描けるのかなっていうのがありまして、私ですね大学時代にちょっと幽霊マンションみたいなちょっと心霊現象が起きるところに住んでたんですね。でちょこちょこそういった心霊現象的なものがあったのを忘れそうになってて、それをねぜひねちょっと怖い話のエッセイ漫画みたいなので、怖すぎず面白く書けたらなって思ってるんですけど、そういうののエッセイを忘れないうちに書き溜めておきたいなっていうのが直近の書きたいことですかね。はい、それでお知らせなんですけど、私ですね東京都さんの婚活事業の企画、東京2人メモリーズっていう企画にですね携わらせていただくことになりました。
この企画はですね、東京都さんが出会いとか婚活、結婚後の生活とかの、エピソードを募集して、そのエピソードを元に私が漫画を描くっていう企画になっております。でその審査員の方がですね、なんとすごいですよ、浜口勝さん、南明奈さん夫妻と、リクルートブライダル総研の落合さんと私で審査させていただき、大体20名の方のエピソードを選ばせていただいて、それを漫画化していくっていうものになります。でちょっとね、応募資格とかがありまして、応募時点で東京都内在住とか在学の方に限るようです。応募締め切りは7月31日水曜日の15時までとなっております。絵柄はね、いつものなんか少女漫画とかそういう感じじゃなくて、もうちょっとエッセイっぽいエッセイ漫画として楽しめるような絵柄にさせていただく予定です。で他にもね、たくさん特典がありますので、よかったらサイトの方を見ていただいて、たくさんご応募いただけると嬉しいです。ちょっと私もね、皆様のね、恋バナとか気になるし、やっぱり人様のそういったお幸せエピソード聞くの結構好きなので、本当どしどしご応募してくれたら嬉しいなって思います。はい、ということで今日は久しぶりにトーク動画を撮ってみました。やっぱりね、喋るの得意じゃないんですけど、他の漫画家さんにもね、ぜひぜひこうやって動画喋っていただけたら、私が見たいなっていうのもあって、積極的にちょっとこういった動画も撮っていきたいなと思います。でこれからもね、いろんな活動をしていくと思うんですけど、応援してくださると嬉しいです。私がね、応援したいと思っていただけるように頑張りたいと思います。それではね、今日もご視聴ありがとうございました。漫画家の山口静香でした。バイバイ。